プリマさんこんにちは、ナシこんばんは。今日はこのあと16時35からライブがあります。早いけどね、こんなんてあるんですよ。あと10日、やばいね。あのなんとか屋にはいつ行くの、なんとか屋さん食べに行くやつ楽しみや。今何分なんだろう、5分ぐらい。なんとかや前日の夜行国間、夜なの、夜行こうかな。前日に行くのか、いいね。そこで高めて高めて。こんばんはプリンちゃん、やっほー。8分か今、ほんとあと10分ぐらい、ちょっとだけ。あのさっきもね、ちょっととあるねお仕事みたいなのしてて、今ね、今始めれたんだけど、ちょっと今日のライブに向けてちょっとだけでも告知したいなと思って配信しました。今日本当にね16時35っていうね、めっちゃ早い時間だから本当難しいかもしれないけど、もしと思って、もし最後のあがき。パルタヤッホー、水パパよ。みんな見たらタイの刺身一匹、えっ、どんな味するんやろ。マイドリヤッホー、チリちゃんヤッホー。仕事中だからちょっとだけ、確かに久々だね。中に耐えてすごくギュッてなってたよね。どう、見やすかった、逆にいいかもね。なんかさ、1部の早めと2部の遅めとかでさ、間に4時間暇があるとかよりはさ、ちょうど回しやすい時間でめっちゃよかった。昼と夜の間ね、短かったよね、うん、遅い方がよかった。そう、時間が結構塩ポポね、笑ったんだけど、なんかあの時さん付きの週のツイートに対してさ、ちょっと下から見たらめっちゃ面白かった。塩ピピの方がいい、塩ピピ。先週末の他現場の停滞で、そっちで、あ、知ってる知ってる、ツイート見てたよん。夜早いのは帰りやすいからよかった。そうだよね、結構遠くの方とか、ちょっと近いけど時間かかる方とかにすごい優しい、大抵だなと思って、とてもいい、とてもいいです。今日はね、今日なんとね、出演メンバーが9人しかいない、っていう日ですね。なかなかこんなことないんだけど、ちなみに言うと来週の16日も9人、めっちゃおすすめ。少ないとやっぱね、いっぱい見れるしね。それ結構遠征に行かせてもらうことが多いので、少人数でも遠征しかライブほとんどないんだけど、都内で人数少ないライブに出るっていうのはすごいドキドキして楽しい。塩ピピ、あ、そう、塩ピピって呼んでよ、しおりさんから。塩ピピ、それアイコン変えたツイートにしおりちゃんからいいね来て、そうそう、あーっと変えたんだなと思っていいねした。でもヘッダー変わってなかったから安心した。いかくいのでしょうか。さあ、配信時間12時間間違ってない、確かにね、いつもと違う。先生やっほー、先生ちゃん、今年も12月会えるかな先生。12月はもう3分の1終わって、もうなんか秒ですね。この前12月になったね、怖いんだけど、すぐ終わっちゃう。12月悲しい、悲しいから香水つけた。
供くんだから本当に急に始めたんだけど、カイトコ白金高菜なんで、めっちゃお腹鳴ってる。みちょく赤ちゃん、もう来週か、やばいね、あっという間すぎる本当に。ちょうどかなってる。ヤスト、さあ1月のマンマンどうなの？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 今日もライブ頑張ありがとう。もし来れる人がいたら。犬ちゃんやっはー、私は目標タイトル出てないけどね、結構早い時間かなって思う。来週16かな多分、もう早い時間である。タイトル出てなかった気がするけど、来週のこの時間ぐらいのこの曜日も早いと思う。今日それも9人、1月30え考えてくれてるのありがとう。そうそう、ワンマンがある、初めてみんなで行くワンマンがある。やっはそう、少し配信でした。あと多分2、3分ぐらいか。ラプンツェルこんばんは、無音です。仕事のこれからお仕事も頑張って。見えてないのか、頑張ってポーズ。あ見えてるか、みちゅく見えてる。ライブ頑張ってね、ありがとう。頑張るやん。え、書籍考えちゃう？こんにちは、こんにちは。か、A 席で悩んでたの？どっちにしようか？違うんだよね。会場の感じで、S の方が見やすいよ。プリンちゃんパーク、こんばんはパーク。やっほー、かわいい。 S ってもう結構埋まってるとかわかるの？え、わかんない。なんか残りわずかみたいなやつが出てきたらすごい少ないんだと思う。残り今どうなんだろうね。勝利に早く会いたいぜ。待ってるよ、13でしょ、13で待ってる。写真お子さんこんにちは、えいえい。今日の髪型はこれです。ラプンツェル13日俺もって、ラプンツェルとテリンちゃんがあるよね。それから息子のバースケートケーキ、え、めっちゃいいやん。何ケーキ？把握年代には考えとか。13日来るのってよ。よかったね、2人が再会、再会を果たす。久しぶりなんじゃない、あるの。どうせ遅刻すると思うけど行く、待ってるよ、待ってるよ。ありがとね。ダッシュで待ってるね、修理からダッシュして待ってるから。そう、13日マジ来てほしいから、みんな開けてください、予定お願いします。月曜日なんだけどね、来てほしい。マジか、嬉しいって可愛いんだけど、というとね、ピーチくん、会えなかった。あ、ジュナル。あ、ジュナルだった。バイバーイ。あ、鈴木さん、鈴木、13日開けといてね。
バイバイ。そこの後のもし16時35分からのライブが白金高輪であるんですけど、もしも来れる人がいたら全力で待ってます。バイバーイ。